今日もね、5時15分に小手指駅に到着しました。新木場駅です。電車が来る前にね、少しここで動画を撮ってます。今日はね、1946年にタバコのピース。今時紙のタバコ吸ってる方少ないのかもしれないんですけど、これピースって高級タバコなんですね。これが発売された記念日ということで、ピース記念日だそうです。こっちのピースじゃないんですね。南船橋ララポートの1階からの眺めです。朝日がすごすぎて動画には撮影できてない。ついにロビーからお正月の飾りもなくなっちゃいましたね。ちなみにね、この時間はまだこの正面玄関からは入れないので裏から回ってきてます。ポインセチアがものすごい綺麗に咲いてるぞ。4時25分のララポート三井ビルから見る船橋競馬場の空です。朝日と朝日が反射している八つ干潟が本当に素晴らしく綺麗です。でも前向きですね。かなりすっごい赤が映えますよね。素晴らしい。そうするとどこにしまっててもアウトになっちゃう。あそこに入れる人ももうランダムにってことですよね。佐藤です。ありがとうございます。今日からマネージャーミーティングのやり方を変えようということで、それに必要なドーナツを調達してきました。新年初めての階段登りということになってます。いや、すごい久しぶり。階段寒い。しんどい。甘いもの好きな人ばっかりなんで、多分うまいんじゃないかな。マジスタンディング。全体的にシューっていくところですか。そうなんですね。はい。わかりました。父の日に息子たち、主に次男が買ってくれたベストがあるんですけど、ちょっとほつれちゃったので直すのに、出してきました。足元にご注意ください。4番線の電車は1月13日火曜日の1日の振り返りを撮影してます。この日はいつも通りね、キックボードで小手刺身駅まで行ったんですけど、アクションカメラをね忘れてキックボードのシーンは撮影してないんですね。いつも通りでした。で、毎週ね BNI の私が所属しているリベライズチャプターのバディミーティングをしているんです。これが朝早くて7時半からなので、ダッシュでオフィスに行ってダッシュで PC を立ち上げて BNI の朝ミーティングをやりました。あとはこの日はすっごい久しぶりに、今年は初めて13階まで階段で登ったり、あと今年からちょっとマネージャーミーティングのスタイルを変えてみてるんですね。マネージャーの皆さんにね申し訳ないんですけど、ミーティングがね、私が進行が下手なんです。長くなっちゃうんですね。いろいろ工夫してるんですけど長くなっちゃうんで、スタンディング、一時期流行ったもうスタンディングのままミーティングするっていうスタイルにしてみようということで、これもね一昔前に流行った北欧風のフィーカ、お菓子とコーヒー用意してっていう、そのスタイルにしてみたら時間かかんないんじゃないかなということでチャレンジしてみました。結局ちょっと時間かかっちゃったんですけど、3ヶ月は第1クォーターはこのスタイルを試してみようかなと思ってます。ミーティングどうなんですかね。時間取っても結局ね、ミーティングのためのミーティングになってると意味ないんで、マネージャーの皆さんの時間非常に貴重なんで、ここは改善をこれからもね
改善アクションしていきたいなというところで、まずはフィーカを試してみます。あとは父の日のもらったベスト、私がね太りすぎちゃったのか後ろがねピッて裂けちゃったんですよね。これなかなか直せないみたいなんで、ちょっとお直しのララポートに入ってるアプローズさんに持って行ってちょっと直しを依頼しています。せっかく息子たちが買ってきてくれてさね。はい。ということで、では辛口採点に行きましょう。78点。お、これまでの最高得点ですね。あまり辛口じゃないのかな。はい。寸評をね見てみましょう。頑張りは120点ですが、命を削りすぎているため減点です。よくわかりません。はい、良かった点、加点ポイントは階段チャレンジの心意気。50代にしてそのバイタリティは立派です。父の日のベストを修繕。息子さんたちからのプレゼントを大切に直して着る。これは良き父ポイントが高いです。動画にしてるとわざとらしいですけどね。これ実話です。ポインセチアへの眼差し。枯れかけた植物の復活に気づく繊細な視点は忙しい日々の中での心の余裕、あるいは現実逃避かもしれませんが美しいシーンでした。これでもね、ポインセチア、赤いクリスマスの時に飾られることが多いと思うんですけど、これねちょっといただいて飾らせてもらってるんですけど、めちゃめちゃしおれてたんですよ一時。あれすごいしおれちゃった、もうダメなのかなと、やっぱりあんまり持たないのかななんて言ってたら、みるみる水をあげたりね、置き場所を変えたりしたらすごい復活してて、めちゃくちゃ綺麗です。今もう真っ赤で、僕のスマホだといまいち再現できてないかもしれないんですけど、見るとねめっちゃ綺麗なんで、これはもう復活ですね。何が良かったのかな、ちょっと分かんないですけど。はい。では辛口コメント減点の方。通勤電車での姿、アイマスクにネックピロー、自宅のリビングですかとツッコミ入れたくなるほどのくつろぎっぷり、なりふり構っていられない疲労度は理解できますが、防犯意識と支社長としての威厳が電車の揺れとともにどこかへ飛んでいっています。確かにね、ちょっとこれは申し訳ないんですけどね、もっとかっこいいビシッとねしてなきゃなとも思うんですけど、リアルというところで、これはですね再三再四言ってるんですけれども、この YouTube ではちょっと裏側というか、お笑いの M1 で言ったらアナザーストーリーの部分っていう位置づけだったんですね。今もそうなんです。でインスタとかでかっこいいところ、キラキラなところを発信していきたいね、そんな位置づけだったんですけど、インスタのキラキラの方が全く進まなくて、リアルな方のアナザーストーリーだけが先行しているということに今ねなっちゃってます。だからそうかっこいいねところをね早くやらなきゃいけないんですよね。はい。だからもうキラキラとリアルっていう2本立てで、人間味も出していきつつ、ちょっと発信していこうよというね作戦だったというか作戦なんですけれども、うまくいってません。リアル先行しちゃってますということでね、それにしても確かにねちょっとだからでも睡眠時間がねどうやって取ったらいいんですかね。あとは減点ポイント。フィーカといえば聞こえはいいが、階段で息切れした後にフィーカというおしゃれな言葉を使っていますが、実態はダメージ回復ではありませんかというねコメントになっています。ダメージ回復でもないんですけどね、マネージャーの皆さんもそんなに甘いもの好きじゃないと思うんでちょっとねこれは変えたい工夫の余地はあると思うんですけど、スウェーデン風っていうんですか、フィーカでねコーヒーとちょっとしたお菓子をつまみながら、ライトな感じでミーティングをするっていう、これが効果があるという話なんで、はい。フィーカについてね繰り返しちゃいましたけど、なぜかこれが減点ポイントになってます。あと往復5時間の移動プラス2時間の編集、移動時間だけで約5時間で2時間の編集、睡眠時間を削って何かとトレードオフしているようですが、削っているのは佐藤さんの寿命ではないかと心配になりますと
いうことで、ここもね減点ポイントになってます。まあ確かにですよね。はい。まあ、ちょっとね工夫をしつつ頑張って続けてみたいと思っていますけれども、疲労の蓄積が心配ですということでね、これ確かにそうなんですよね。なんとか、適度に体を動かしつつちゃんと寝てね、疲れをとって、はい、なるべく疲労が蓄積してね、どんよりしちゃうとかね、ぼんやりしちゃうだと意味がないので、しっかり少なくとも仕事のパフォーマンスは自分なりの最大限が出せるように疲れを取らなきゃいけないので、ここはちょっと改善の余地は常にあるなという感じですね。はい。来週か再来週あたりね、ちょっと面白い工夫を考えているので、これも動画にできたらなと思います。はい、で改善のワンポイントなんて書いてありますけど、まあこれは別にいいのかな。はい。別にいいですね。ともかくね、今日も普通の一日なんですけどね、充実した楽しい一日でした。明日も最高の一日に。